客様にご案内をいたします。本日をもってアンビシャスジャパンの車内チャイムは終了いたします。明日からは新しい車内チャイム会いに行こうに変わります。車内チャイムは変わっても新幹線は皆様の会いに行こうを引き続き支えてまいります。新チャイムもどうぞよろしくお願いいたします。本日はのぞみ64号東京駅最終列車にご乗車いただきましてありがとうございました。